Okay, starting recording now. It's like 10 seconds until 5 p.m., so it's gonna start at any moment now. Here it is, right here. はおい、he's みなそうさん、こんにハちは。ット。Look at 大乱闘スマッシュブラザーズディレクター、空の桜井正宏です、今回は久しぶりにスタジオからお届けすることになりました。A studio? How do you get a studio? 私の部屋からの放送もそろそろ飽きてきた頃だと思いますしね。実は今までのスタジオとちょっと違うところ、より広いところを借りてやっています。皆さんソーシャルディスタンスをスタッフも保ってですね、感染予防対策に気を配りながら、進行しております。Good stuff, Sakurai. では早速参りたいと思います。まず最初に、Whoa, Mii Fighters first? Mii Fighter コスチュームのご紹介です。こちらをどうぞ。Alright, so no Rayman, no Phoenix Wright. Okay, come on. But give us Tifa. Give us Tifa and, and Barrett, and all them. Red X, Red 13. Maybe, yeah. Yo, Bear, of course! Of course you need him. You got Antifa, that's just what I said. Makes sense? How about other Final Fantasy games? Oh, the remix! I was just listening to the song the other day. Bombing mission, let's go. Oh, I need a Tifa. I'm gonna be Tifa. Okay. Oh, that's another good remix. Aerith theme. That's good. They made her a sword fighter. I guess there's no magic user. They should have a Mii fighter that's magic. Okay, other Final Fantasy games. Oh, no, this is generic Final Fantasy. Chocobo. Okay, generic Final Fantasy. So just a hat, that's fine. Ooh, more. No, it's deconfirmed. I was never a Geno fan, never played the game. I mean, sure, they can add him in. Nothing's deconfirmed, but it's highly unlikely. Oh, that's a nice combo. Yo, Barret's Shades? Oh, that's probably a Mii Fighter accessory, I think. So, that's cool, though. Dang. Bad for fans. というわけで、フェイント気味のご紹介になりましたけど、ね、A teaser? What's that mean? ファイナルファンタジー7以降、FF7 と呼ばせていただきますが、FF7 ゆかりのコスチュームが増えました。Wait, the song's already in the Smash. エアリス、ティファ、in Smash Ultimate, I think. バレットが入っていますが、これらに専用のヘアセット、つまり髪型はないんですね。これはミーファイターの方で、適当に調整をして入れていただければと思います。Okay.では本題のセフィロスのご紹介に行きたいと思います。まず最初にセフィロスとは、クッパ大王謎を除いて、ゲームでは特に有名な悪役の一人ではないかなと思います。I mean, there's Bowser and Seven に登場した伝説のソルジャーです。And then, yeah, who else? That's Sephiroth. 何細胞とは言いませんが、そのために人知を超えた強さを誇ります。He's gonna spoil the game, okay? 最終的には究極の破壊魔法メテを用いて星の力を我が物にしようとします。特徴は長い剣の正宗。正宗。最新作 FF7 リメイクはスタイリッシュな映像が山ほど楽しめる作品で、oh, about the remake now. 私も続きが楽しみです。Yeah, I gotta play that game. FFAC Final Fantasy I gotta watch this movie. アドレスのチルドレンに寄せてみました。いやー、何しろマインクラフトの後に FFAC ですからね。このダイナミックレンジの広さはやっぱり退屈しない仕事だなと思います。面白いですね。That's awesome. That's awesome. They went from Steve to Sephiroth. ここから私が操作を直接行いながらご紹介をしたいと思います。I'm sure they work on them in order, I think. ゲーム内のカメラは特殊なもので、また、開発中のものであることもご了承ください。では、参りたいと思います。はい、これが今ご覧におけるセフィロスです。最大の特徴、やっぱり剣が長いことです。マサムネ。剣が長いので、リーチがとにかく広いです。Oh, that's another good remix. 比較的長身です。長身ということは、相手の The main theme, one of my favorite songs. そして、その長身の割には軽いんです。Oh, wow. What percent was he at? He was light? Okay. カラーバリエーションには、両端裸版を 7P8P に用意しました。
まあ全体的にセフィロスだから暗いイメージというのは保ったまんまにしますが、78P は最終決戦仕様が楽しめると思ってください。来るがいい、目障りだ。The opening mission、 今後のみの実装になります。ご了承ください。そして、最大の特徴、セフィロスがピンチになるとこのように偏りが生えます。But what is it? So above 80? 偏りが生えるといろいろな効果があります。まず、スピードや攻撃力が少し増します。そして、空中ジャンプがもう一回できるようになります。つまり、I guess that makes sense. I wasn't expecting that though. そして何より、スマッシュ攻撃にスーパーアーマーがつくようになります。こんな風に一方的に打ち勝つことができる。とは言ってもダメージを防げるというわけではないので、使いすぎにはご注意です。例えばワンミスするとなくなります。Okay, so when you get it back, just when they hit you or above 80? 相手を撃墜すると、Oh, but why? ピンチは単純に蓄積ダメージではなく、試合全体を俯瞰して判断されます。Oh, so if you're like above, yeah. 数が優勢の時には、So it really is a comeback mechanic. 100% 超えてもまだ勝てるか出ませんね。やっと出ました。Oh. Okay. 複数が劣勢の時には、Wow. 30% 程度で偏りが出てしまうと。こういう違いがあります。That's pretty cool. I don't think any other character works like that. 基本的な技をご紹介したいと思います。でもその前に、スイートスポットについてお話します。Is it the tip? Because that'd be, I wasn't thinking that. 例外もありますけれども、斬撃の場合、刀身の中央、oh, the middle. 前寄りが強いんですね。例えばこういう位置の場合、斬撃をするとこのようになります。What is this song? 一番近いのが7、真ん中が12、先端になると9になっていますね、ダメージが。斬撃は中央が一番強いのですが、月みたいなものは先端が強いことが多いです。Oh, stats, that makes sense. ご覧の通り。まず弱攻撃。他のファイターと比べれば出るのは遅めですが、セフィロスの技の中では特に早く出る方なので、相手に近寄られた時などに使いましょう。He's got to do the down air. 次にダッシュ攻撃。前の方に踏み込みながら攻撃する技で、結構なリーチもあります。Wow. また、吹っ飛ばしも十分にありますので、結構使える技かと思います。次に横強攻撃。見ての通りリーチがかなり長いです。そして上下に打ち上げることができます。So、the down smash must be the stab then. 例えばダウンした相手には普通に打っても当たりませんから、そういう場合斜め下を狙って打つといいですね。次に上強攻撃。当てにくいですが、リーチが長く判定も持続するという特徴があります。目の前にくっついた相手を打ち上げることもできます。Oh, nice. また、例によって突き攻撃ですから先端が一番強いです。あ、ポーティファ。次に下強攻撃。移動するのを牽制に向きます。姿勢が低いので相手の攻撃を、くぐり抜けて攻撃することもできるかもしれないです。ただし相殺されなければの話ですが。次に横スマッシュ攻撃。威力のある全力スイングです。リーチも威力も吹っ飛ばしも十分にあります。ナイス。だけど隙はかなり大きいです。仮にかなり遠くでシールドされた場合も反撃確定になってしまうのでご注意ください。次に上スマッシュ攻撃。かなり広範囲を襲う技です。地上の前後の相手にも当たります。まあ、相応に広いですが隙はやっぱり大きいのでご注意。下スマッシュ攻撃。これは瓦礫で結構広範囲を攻撃することができます。威力も高めです。地面に当てないと瓦礫は出ませんが、復帰阻止をすることは可能です。あと大事な機能、下スマッシュ攻撃はシールドが必要です。シールドブレイカー。次に通常空中攻撃。この手の技としては範囲が全体的に広めですね。Well, that's pretty cool. 隙が大きいセフィロスの技としては早く出る方だと思います。なので牽制に向いてますね。Does anyone really have an explosion move like that? 次に前空中攻撃。Yeah. かなり長いリーチを誇る視力技です。リーチの長さを生かしてこのように復帰阻止にも使えます。だけど当たりがすごく細いので、so、the trailer, that was his up special. 超ジャンプ攻撃なんかが当たらないんですね。
なのでそういう場合、横強攻撃なんかと併用すると相手はとても困ることになると思います。そしてもう一つ特徴がありまして、クリンさんのワー、前空中攻撃、壁に突き刺してジャンプすることができたりするんですね。これをいかにして使うかというと、こうフェイントに使うなどが考えられますね。That's cool. そして後ろ空中攻撃、前空中攻撃よりは範囲が広い攻撃ですね。威力も高いです。なので前空中の代わりに振り向いて後ろ空中を使うとかはあります。ROAR、前空中攻撃も後ろ空中攻撃も地上ギリギリで出して当てることが大事なんですね。そうじゃないと地上の敵に当たらないので、小ジャンプで当たらない相手も、地上ギリギリなら当てることができますので。ただ前空中攻撃の方が後ろ空中攻撃よりも早く出るから、それを勘案しないといけないですね。Yeah, 具体的には前空中攻撃が攻撃発生13フレーム、後ろ空中攻撃13フレームとなるんですけど、そんなこと言ってちゃいけないですね。Of course you can. このゲーム、愉快なパーティーゲームを考えて想定して作っているものなので、そんな細かいことを言うのは、まあ、大会に出る人ぐらいでいいんじゃないかな。Wow, he's acknowledging people. 前空中攻撃当てると楽しい、後ろ空中攻撃も当てると楽しい、そんな感じでいかがでしょうか。Oh my goodness, Sakurai. 次、上空中攻撃、広範囲の投げ払いです。先ほどのウエスマッシュ攻撃と似てますね。まあ実際代わりに使うことだと。This is Cosmo Canyon. 前方の攻撃範囲などはあんまり広くありませんが、いろんな迎撃に使えるので試してみると良いかと思います。次に下空中攻撃。これは、ロコモンと言われている急降下攻撃です。例によって床上からの攻撃にも使えます。攻撃範囲はかなり広く、しゃがんでいても、I was thinking it'd be like more special or something. 投身の長さからものすごく床を突き抜けますので、that is pretty special, 崖外からの復帰措置も可能かと思います。一応メテオもありますが、ちょっと崖外では使い物にならないですね。自分も自滅しちゃいますから。もしもメテオを使いたいなら、足場は最低限キープして使った方がいいですね。Nice. 次に、つかみや投げですが、剣を持っているファイターというのは投げの威力は全体的に弱めです。これ前投げ、後ろ投げ、テレポートして投げてますね。Yeah, I don't really know much about Sephiroth's powers. すぐにコンボにつなげます。Is that, I don't know if it's like well explained in the game. Well, I haven't played in a while, but. まあ投げの威力は低いといえど、なんだかコンビネーションに使ったりとか、心臓崩しにかかったりとか、そういうのに使えると思いますので。Teleport, fly. いろいろ検討してみてください。それでは、必殺技のご紹介です。Yeah, this is Advent Children Illumination. 通常必殺技は、溜める段階によって3つの飛び道具を使いこなします。ほぼ溜めずに打つとフレア。距離が比較的長めで、最後にバッファーズを行います。ちょっとだけ溜めると、メガフレア。それよりは距離が短いですが、威力が抜群の攻撃を行います。そして最後まで溜めると、ギガフレア。But can you hold it in? そして相手を強く吹っ飛ばします。フレアでさえ発射にはかなりの時間がかかりますが、威力は絶大です。シールドボタンにより、途中でためを止めることはできますが、oh, okay. You can't slow the charge. Okay. Can really cancel hits? 性質上、ギガフレアは空中では使えないことになると思います。ため時間が長すぎるんですね。Wait, what if you're high up enough? ギガフレアにはこんな使い方もあります。Whoa, okay. スマッシュをこう混ぜてみた。Killed at zero, but no one's gonna let you like just do that. またこういう使い方もあります。You grab him. Wow. こんな目の前で炸裂するなんて使い道があるのかなんていうことも考えられますが、実はちょっとあるんですね。それ後で説明します。Look at Sephiroth walking. It's so cute. 一応吸収もできるんですが、大した回復量にならないです。なぜなら爆発した時が強いから。反射もできます。反射はギガフレアは絶対に反射されないことを示します。もう蓄積ダメージゼロでも即死ということになりかねないですから。3つも飛び道具があるのは相当な強みだと思いますので、うまく使いこなしてもらえればなと思います。Wow, that's awesome.
This just looks really epic. 次に横必殺技、シャドウフレアです。シャドウフレア。なんか地味な飛び道具ですよね。とにかく細い球を打つだけなんですね。貯めることはできるけれども、見た目そんな大きな変化があったようには見えない。Just like kind of like Joker's stuff. でも、この球、全く異なる概念を持つ飛び道具です。この細い球を相手に当てると、周囲を回転する球になるんですね。そしてしばらくすると誘導して爆発をします。 Oh wow。 ため度合いや重ね掛けによって相手の周囲を、球の数が増えます。最大5つまで。なおシールドをすることは可能です。 But then you can grab them. シールドをされることを見越して、掴むことも可能です。 That's cool。 なお発射時に向きを変えることもできます。こういう使い方もできるかもしれないです。Now, what's Shadow Flare like in Final Fantasy? このシャドウフレアは大乱闘の場合、誰かが巻かれると第三者に対してなすりつけられる。Oh, wow! That's fun for party. ところでもセフィロスには有利ですから、使うに越したことはないと思います。なお、吸収することは可能です。Ooh. 反射することも可能です。Where'd it go? まあ、実用的に攻撃に使うのはちょっと難しいかもしれませんが。That makes sense.ちなみに拾うことも可能です。拾うとどうなるか、こうなるんです。人の周りについてるものを拾っちゃうこともできます。 Oh, that's nice. 親切ですね。上必殺技一閃です。これ、すぐに出せる直線攻撃系の技で、ファイアフォックスなどに似ていて、好きな方向に打つことができるというものですね。相手に対して距離を取るためにも使えますし、こうフェイントをかけるのにも使えます。ところで今までが一戦だったのですが、ボタンを押し続けると8等一戦、8回切りつける技になります。こういう突進系の技には珍しく十分な撃墜性能があります。地上で出せば崖際では止まってくれます。だけどちょっと浮くともうどうにもならないので要注意です。飛距離には少しだけ差があります。これ一戦、これハット一戦、ハット一戦の方がちょっとだけ長いですから、どうしても復帰したいという時にはハット一戦を使うのがいいですね。もちろん本来は復帰に使うためのものです。一戦はすぐに崖に捕まることができますが、ハット一戦は少しだけ上の方に飛び出してしまいます。それを使って攻撃をするという手もありますが、この違いにはご注意ください。Yeah, one doesn't snap the ledge. 次に下必殺技。Yo, Genova! と言います。I really want this theme. カウンターから先行一連で放つ技で、カウンターのように使います。So awesome. カウンターと異なり、当たっても、当たらなくても、先行になるのがポイントです。Oh. Okay, so attacks. 受けた攻撃の強さによって、先行がパワーアップします。見てくれの通り、後ろからの攻撃には無効です。なお残念なことに飛び道具は反射できません。防ぐことはできるんですけどね。That's fine, yeah. カウンター系としては珍しく、強い攻撃破られてしまうんですね。Weird, okay. 最大チャージショットなんかもまあ厳しい攻撃です。ただしダメージは防げます。復帰阻止に使うこともできます。特に攻撃力のある上必殺技を持っているような人は気をつけた方がいいですね。最後の切り札はスーパーノバ。Supernova! Oh man! セーファセフィロスがメテオで超新星を The math equations! 元破裂させるというダイナミックな技です。That was pretty cool, but a little short, but it's okay. 違うリアクションを取ってるというのに。Yeah, what? Why? ましたでしょうか。お気づきにならないと思うので、寸前で止めてみようと思いますが、右から一人は。飛び、一人はキノコ、そして一人は、シールドブレイクを起こしているように見えますよね。原作でもそうだったのですが、ランダムである程度の効果が現れるようになっています。吹っ飛び、フラフラ、寝る、スロー、お花、キノコなどですね。フラフラになりましたね。こうなったらさっきのギガフレアからの横スマッシュなどで、wow. 蓄積ダメージ 0% からの一挙撃墜なども狙えるわけです。お花はダメージが大きくなります。
通に食らうよりもさらにでかくなってしまう。もうこんなにいっちゃいましたね。わお。これはキノコ。ああ、キノコは怖いです。いや。突然キノコにかかると復帰しようとして反対側に行ってしまいますから、これもまた蓄積ダメージ 0% からやられる可能性のある技ですね。などといろいろアドリブ性が求められる、スーパー。That's awesome. That's a fun Final Smash. I feel like. ところで、クラウドの偶数からの切り札も手を入れました。それも超級武神火山バージョン5。Version 5. Let's go. Final Fantasy 7 Advent Children に登場し、合体拳を分離させる技ですね。攻撃力など、性能は奇数カラーと全く変わらないものになっています。なお、ご存知かと思いますが、クラウドの偶数カラーには、袖ありと袖なしがあります。まあ、これも原作ファンにはおなじみのものですね。Northern Cave, let's go. 次にステージのご紹介です。北の大空洞というステージを作りました。ステージの形状自体はシンプルにしましたが、背景がストーリーを追うようになってるんですね。This is a big part of the game. これなんと FF7 の終盤の展開を含んでしまいます。しょうがないけど。Uh-oh. Spoilers. これネタバレを見たくないという方は回れ右をした方がいいかも。いや、しなくてもいいかも。何しろ二十数年前のゲームですからね。まあ、それにあの新しいリメイクでこのようになるとは限らないということなので、まあ見ていただければ幸いです。 So polite. それでは参ります。Wow! ファイナルファンタジー7で最終決戦が繰り広げられたところです。約束の地、そしてリユニオンの終着点ですね。火口のような北の大空洞を俯瞰し、そして遠くにはジェットエンジン化したハイウィンド第二形態が飛んでいます。Wow. セフィロスが星を滅ぼす黒魔法メテオを発動しました。それを阻止するためにセフィロスを倒し、エアリスが決してかけた白魔法ホーリーを解放するというのがパーティーの目的です。星の体内にどんどん降りていきます。 This is so cool seeing it, like, 原作にもこのように段差のようなところが、yeah, I remember this area in the original game. ジャンプしたりしましたけれど、北の大空洞は2000年前にジェノバが落下したところと言われています。そしてその後古代種に封印され神羅に発掘された箇所です。この辺りはディシディアファイナルファンタジーのステージに採用されたこともありますね。ジェノバ、シンセシスと戦った場所を彷彿とさせます。基本的な床も、この辺の床を I want to see Sephiroth show up in the background, like, or Genova or something. そしてこれが封印されたホーリーです。ホーリーが発動し、そして、パーティーは脱出を図ります。Wow. Oh. そして眼前に広がるメテオ、そしてホーリーが飛び出しメテオの阻止に回ります。ハイウィンドはここで密かに第三形態になっていたりします。しかしホーリーが発動するのが遅すぎたと言われてますが、メテオを止められません。そこで星の力であるライフストリームが湧いてきて加算するという、こういうお話を追うクルーズステージというのは今までになかったかもしれません。お楽しみいただければと思います。 Yeah, that's awesome. This is beautiful. Thanks, Sakurai and your team. All right, let's team action. それでは実戦に移りたいと思います。今回は勝ち上がり乱闘をやってみたいと思います。例によって、本気度は一番高くして始めます。なぜかというと、Oh yeah, what's this class mode like?これボスラッシュが楽しめるんですね。歴代ボスがいっぱい出てきます。Oh. まあ、もともとボスキャラらしいセフィロスだからこそ、そういうボスラッシュというのは合うんじゃないかなと思って入れてみました。だけど当然手強いので気をつけなきゃいけないですね。最初はリオレウス。しかしつくづく、なんてゲームだ。いいのかこれは。まあレウスですからね、すぐに飛んだりとか逃げたりするのが合ってるんじゃないかな。尻尾くれ、尻尾をくれ、尻尾くれ。その前に面白いもの拾った、ね、投げちゃった。 Where you go? お、落とし穴。いて、
ナイス。尻尾やりましたね。これも食らって。セフィロスの最後のとどめが軽って。フィリング。はい、次ガレオムです。スマブラ X を放送させますね。音楽も懐かしい感じ。まあまあそんなに怒るのはやめようよ。Isn't this melee music? お。だなななな。ちょっと食らっちゃった今。あ、握られてますね。That's not fitting, but okay.まあまあそんなに怒らない。I actually haven't played all the boss fights in the game, so these are like spoilers to me. But it's okay. One day I'll beat. はい。Ooh, well smart. I'm surprised I didn't break it though. 危ない危ない。はい。Ooh, Marks. 怪奇物っぽい、怖いと言われてるマルクですが、このキャラ本当はもっと怖かったんですよね。年齢推奨制限で引っかかっちゃいました、ね。わお。しょうがないからマイルドにしてみたんですけど、個人的にはもうちょっと怖かった。What did you have in mind, Sakurai? 植物かな。お、割れた。自分が割ったんじゃないです。Into what?Oh my goodness. お客さん目が変になってますよ。おっと。おっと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 、危ない。Yeah, what was the original boss fight like? 血管表現とか特に怖いって言われてるところですよね。Oh my goodness. Oh my, what is? 今のもちょっとキモい。Ah, they even zoomed in on it and everything. 惜しいな、パーフェクト取れてないな。次、ドラキュラ伯爵です。一番最初の伯爵状態だと、なんだ伯爵状態って。頭にしか判定がないから、そこは気をつけなきゃいけないですが、見ての通り、ウエスマッシュとかで当たりがあるから、それはジャンプするよりも楽かもしれないですね。ここは素直にシールドを。うん、無理すんのはやめよう。おーっと、無理した方が良かったかな。ナイス。さて、こっからが本番です。Oh. 先生。Oh. That was smart, Sakurai. I was wondering, like, it seemed pretty easy to beat him. スマッシュ横とか迂闊にやると全然隙がでかくて反撃食らっちゃうんですよね。気をつけなきゃね。天然弾みたいな。いかんね。またやっちゃったね。ナイス。なんとか片翼は出ないで済みましたね。いや、出してもいいんだけど。むしろ出した方が。I love he just walks off every time. 次、魔王ガノンは。戦い方をよく考えないといけないですね。何しろあの光ってるここにしか判定がない。いや、判定はあるんだけど他がみんな全身無敵になってると。まあ無理せず行きましょう。おお、ナイスチャンス。貯めちゃおっかな。おお、痛いだろう。おOh, Hell's Gate. Okay, I have to say the name of the move as I do that now. If Sakurai doesn't have to do it. Come on. Nice, nice. Yoshi, yoshi. Oh, cool. You can't die then. That's cool. 次ギガクッパです。スマブラデラックスみたいな。Because he was walking off himself. やっぱり。He probably knew that.攻撃が思ったよりも広いので何とかしなきゃいけないですね。発動一戦で。おお、まずここまずい。危ない。That was scary. I feel like I almost died. していちゃいけないんです本当は。何しろこれ掴みがありますからねこの人。Oh, huh. 危ない。結構周りが広いよ。He's really going for that perfect.
Wow. まずいね。Ah, no, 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 no. 結構当たってないように見えますけど、もうあっという間に真っ赤でやられるなんてことありますからね。おこれも良くない。ちょっと届いちゃう。You can reflect that, I think. よし。Nice. よし。And then Gleam at the end, right? This is gonna be a spoiler for me. Whoa! Oh man, Sakurai, please! 本気の 9.9 いっちゃいました。Okay, he knows you can't die once you beat the boss. はい、マスターハンドとクレイジーハンドです。What stage is this? それが北の大宮です。That's nice! 最初からまずいね。ピヨッと。And when we angel, and the original one we angel was playing, I recognize it. まずい。Recognize the sound font. もう6にダメージを与えていないのに、すでに蓄積ダメージが。座りたくない。うわー、このアングルを小さくされるのとても危険。ここでダウンさえできればいいぞ。おお、もう一回。Oh no. ついに肩肉が出てきた。He has wing out. まずい。これはまずい。まだ諦めちゃいけない。はっ。One's interior severity. Sephiroth. こいこい。さすがにできなかったか。お、これはいけるんじゃ。Nice. あとはクレイジー。145 though, Sakurai.一撃くらいはやられそう。今掴もうとしたね、君。Uh-oh, uh-oh. 一人で10体ぐらい倒せばいけるかな。ナイス、ナイス。That was close. I'm sweating. お疲れ様でした。You didn't even know that. デクモン。And Hell's Gate. 本気度 9.9 のまんまでしたが。Wow. お疲れ様でした。You don't fight clean, okay. 楽しんでいただければ幸いです。Song list. Okay, yeah, there are a lot of songs revealed. 次に楽曲のご紹介です。楽曲のリストはこちらです。新たな曲は9曲も追加され、Wow, Opening Bonding Mission, なんと Cosmic Canyon になりました。Two versions of One Winged Angel でいずれも聞き応えがあるアレンジになっています。これらミッドガルステージにも追加されます。今まで FF 曲というのは2曲だけだったんですね。Yeah, explain. それをしてスクエニさんはケチだと。いうような話をする人もいるかと思うんですが、それは違うんですよと大きな声を言わせていただきます。やっぱりですね、例えばキャラクターが何かのゲームに出る、コラボするという時にも曲なんて一曲もないっていうものの方が多いじゃないですか。あの世界で全て問題ないように、許諾を取らないといけないんですね。まあ中には一社でちゃんと取れるものもありますが、複数の会社にまたがっていたりとか、国によって全然違ったりっていうことを、権利をみんな解決して実装しているんです。だからつまりスマブラがちょっとおかしい、awesome. ということで、認めていただければと思います。さて肝心の配信日です。12月23日に配信予定です。okay. これはクリスマスイブですね。 That's, 5 days away. ファイターパスボル2があればそのまんま受け取り可能、単体でも購入可能です。ところで毎回スマブラに新キャラを加えるというのは本当大事なんですよね。だけどファイターが多いだけにファイター選択画面では多数の中の一つで埋もれてしまうんです。oh, okay. これで良いのだろうか、yeah. と思ったりして。セフィロスはボスだからボスとしての強さにスポットを当てた。 okay. What you can do? そこでこれを見てほしいんです。は、huh?Whoa! Whoa! ボスとしてのセフィロスと戦える期間限定出現の特別なモードを用意します。 What? これを倒すことができれば先行してセフィロスと北の大空洞ステージを使うことができます。 What? イージーノーマルはそこそこにするけれどベリーハードはかなり難しく。 So we can beat him now or what? 本当は最初に選んだ難易度をクリアできなければ正式な発売日までセフィロスを先行して使えるようにしないつもりでした。Oh, you only get one chance. ハードを選んだ人にはそれなりの試練が訪れるよう。
だけどハードすぎるかなと思い、oh, okay, okay. やめました。 That's scary。 セフィロスチャレンジの配信日は That's 12月18日から12月23日、oh、10時までの予定です。もちろんセフィロスを買っていないと出現しないので、これもご注意ください。 Wow。さまざまなアップデートは本配信の23日に行われます。 2P クラウドに超級武神ハザーバージョン5が追加されたけど、これも23日からです。できれば楽しいと思い、セフィロスチャレンジを考えたけれど、いや、that seemed really awesome。 以上の手間をかけてしまい、スタッフには申し訳なかったです。ですがこの5日しか出ていない。 Yeah, only for 5 days. They work so hard on it. いろんなファイターやいろんな攻略でベリーハードクリアを目指していただければと思います。確かな手応えがあります。ボスとしてのセフィロスの強さ、楽しんでいただければ幸いです。One last thing, okay? 戦場、小戦場、大戦場、終点において、全局抽選とオレ局セレクトから抽選方法が選べるようになりました。Huh.全曲抽選とステージセレクトからの選曲は、全てのステージ曲が対象になります。オレ曲セレクトでメニューを切り替えると、戦場なら戦場のオレ曲セレクトの中から抽選されます。あとゲーム内でご紹介することができなかったので、Yes! Is it the flames? お出ししたいと思います。こちらです。Of course, yes!Oh, that's so... Oh my goodness, and he's walking by. Oh my... And no background music. That's awesome. 以上でセフィロスのプレゼンを終わりたいと思うのですが、 That's why Sakurai kept walking back after time. Every time. That's awesome. 機材トラブルがありましてね、どうも音響とかにノイズが混じるんですって。もしもうちで自宅配信の時にこのノイズが混じっていたら、もう配信できなかったんじゃないかなと思います。確認できるっていうのは大事ですね、そういう意味でスタッフさん本当にお疲れ様です。というわけでお開きです。どうもありがとうございました。 Yes, wow, thank you, that's awesome. What's Twitch chat saying? Free melee still? I mean, awesome, yeah. But throughout the whole thing, okay. Yeah, let him know. I like the Sakurai, he's so happyOh, this is going to be on my next clip. Hold on, ready? Oh, I have a Switch Pro controller. Ready? Okay. Oh, let me set up. Okay, that's really awkward, but I hope I got a shot, or like I hope I got the right shot anyways.